第5話獣医師神戸と魔法の猫サムシー。時空の扉と魔法の国。ある夜、神戸とサムシーはテントの外で星空を眺めていました。神戸はこれまでの人生を振り返っていました。動物病院での清掃員としての日々、獣医師の夢を追い続けた日々、そして東南アジアの大学での勉強と救急医療従事の日々、帰国後の獣医師国家試験合格してからの日々も思い出していました。神戸、星がこんなに綺麗だと何か特別なことが起こりそうな気がするよ、とサムシーが言いました。神戸が微笑んで返事をしようとしたその瞬間、風が突然強くなり、星が一段と輝きを増しました。その時サムシーが突然テレパシーで神戸に語りました。神戸、魔法の扉が開かれる時が来た。驚きと期待が入り混じった表情でサムシーを見つめる神戸。テントの前に突然扉が出現しました。その扉には見たことがない文字が刻まれており、サムシーがその文字を読み上げると、扉がゆっくりと開いたのです。その扉は時空移動の扉だったのです。神戸は一歩踏み出し、扉の向こうに広がる未知の世界に胸を躍らせました。サムシーは目を輝かせて、行こう、神戸。誰かが私たちを必要としているんだ。時空移動の扉を通り抜けると、神戸とサムシーは魔法の森の国に到着しました。そこにはサムシーの友達である魔法使いのマヤコンが待っていました。よく来てくれました。ありがとう。今、悪魔の攻撃を受けて多くの魔法動物たちが渋滞で苦しんでいます。医療技術者が不足していて、君たちの助けが必要なんだ。神戸は一瞬ためらい、まだ見たこともない魔法動物たちを確実に治療できるだろうかと不安が頭をよぎりました。しかし、サムシーの友人たちを助けなければという気持ちが勝り、決意を固めました。わかりました。全力を尽くします。マヤコンは喜び、君の獣医としての知識とサムシーの魔法の力を使ってこの国を救ってほしいと言いました。魔法の森の国の中に進んでいくと、そこには多くの魔法動物たちが神戸とサムシーの治療を待っていました。みんなは神戸が妖精の予言書に書かれていた選ばれし獣医師であることを知っていました。神戸、君が来てくれて本当に助かるよ、とマヤコンが言いました。まずは重傷のドラゴンの子供、ファイヤーを治療してほしい。神戸は大怪我したドラゴンの子供ファイヤーを見て心が痛みました。彼は悪魔の軍勢に襲われて翼に重傷を負っており、血がなかなか止まらない状態でした。神戸は慎重に止血操作を行い、サムシーの魔法の力も借りて治療を進めました。治療中に一度サムシーの魔法麻酔がうまく効かず、一瞬緊張が走りましたが、2人は協力して魔法麻酔を調整し乗り越えました。長い止血及び縫合が終わり、なんとか神戸はドラゴンの子ファイヤーの命を救いました。ありがとう、神戸。君のおかげで助かったよ、とドラゴンの親は心から感謝し、お礼に神戸たちにドラゴンの笛を渡しました。この笛を吹くと、ファイヤーがどこへでも飛んで行き君たちを助けてくれる。神戸は笛を受け取った瞬間、
彼らの心の美しさに嬉しさがこみ上げてきました。ありがとう、僕たちも君たちを助けるために全力を尽くすよ。その後もコウベイとサムシーは次々と魔法動物たちの治療にあたりました。コウベイは今まで得た医療技術と経験をフル活用しました。そして心の中で決意しました。僕はこの国を、そしてこの国の魔法動物たちを救うためにここにいるんだ。サムシーもまた魔法の力を駆使してコウベイをサポートしました。コウベイ、君ならできるよ。僕たち一緒に頑張ろう。こうしてコウベイとサムシーは魔法の森の国での治療を続け、多くの魔法動物たちを救っていきました。コウベイとサムシーは懸命に一日中足の切断やひどい外傷の縫合、止血、鎮痛操作などを手際よく進めていきました。まさに獅子奮闘の働きでした。コウベイ、もう少しで渋滞の動物の治療が終わる。サムシーが励ましました。こうして多くの魔法動物たちを救ったのです。コウベイとサムシーは48時間近く不眠不休で働き終わり横になると自然と深い眠りに陥りました。でも2人の心は充実感に満ちていました。その後、悪魔の軍勢が再び攻撃を仕掛けてきました。今度はマヤコンの魔法とサムシーの力を合わせ、コウベイも魔法の動物たちと共に戦いに挑んだのです。ドラゴンを助けに呼んでとマヤコンが叫びました。コウベイはドラゴンの笛を吹くと、ファイヤーが急いで駆けつけてくれました。ファイヤーの炎とマヤコンの魔法の盾が悪魔の軍勢を撃退し、魔法の森の国を守り抜きました。やったね、コウベイ。サムシーが喜びの声を上げました。戦いの後、コウベイは疲れ果てて地面に座り込みました。サムシー、僕たちやったんだね。サムシーは微笑んでうなずきました。コウベイ。君は本当にすごいよ。マヤコンも近づいてきて、コウベイの手を握りしめて、君たちのおかげで魔法の森の国は救われた。本当にありがとう。コウベイは深呼吸をして立ち上がり、仲間たちと共に勝利の喜びを分かち合いました。コウベイは一眠りしてまた習慣で、朝の5時に起き、動物病院に向かいました。コウベイには現実の世界での多くの試練、困難の克服、獣医師でありながら清掃員として働きながら動物たちを助ける医療技術の研磨などが待ち受けています。コウベイは動物病院での仕事をしながら魔法の森での経験を思い出していました。あの時の決意と勇気が彼の美しい心に新たな力を与えていました。サムシー、僕はこの世界でもっと多くの動物たちを救うために頑張るよ、とコウベイは心の中で誓いました。サムシーもまたコウベイの決意を感じ取り、彼をサポートし続けることを決めました。コウベイ、君ならできるよ。僕たち一緒に頑張ろう。こうしてコウベイとサムシーの新たな冒険が始まったのです。現実の世界でも獣医師としての知識を駆使して多くの動物たちを救うために奮闘する日々が続きました。ある日、動物病院に新しい看護師が配属されました。彼女の名前はあかり。あかりは動物に対する深い愛情と優れた技術を持っており、
すぐに幸兵衛と意気投合しました。あかりは幸兵衛の実力を認め、幸兵衛の心の美しさに圧倒され、彼を尊敬し支える存在となりました。実は彼女は魔法使いの末裔だったのです。しかし、その事実を彼女自身も含め誰も知りません。ただし、魔法の猫サムシーだけはその秘密を知っています。あかりの魔法の力はまだ覚醒していませんが、物語が進むにつれてその力が明らかになり、幸兵衛たちと共に魔法の国での冒険に大きな役割を果たすことになるでしょう。その夜、幸兵衛がテントに戻ると、サムシーが再びテレパシーを使って幸兵衛に話しかけました。幸兵衛、魔法の国から再び助けを求める声が聞こえる。今度はもっと大きな試練が待っているようだ。二人では多分利が足りない。幸兵衛はサムシーの言葉に耳を傾け、再び魔法の国へ行く決意を固めました。その時あかりの顔が目に浮かび、心の美しいあかりにも協力を求め、彼女も一緒に魔法の国へ行くことになりました。時空移動の扉を通り抜けると、幸兵衛、サムシー、そしてあかりは再び魔法の国に到着しました。目の前には色とりどりの花が咲き乱れる広大な草原が広がり、空にはこうきく鳥たちが舞っていました。遠くにはクリスタルのように輝く城がそびえ立ち、魔法の国の美しさが一望できました。そこでは悪魔の軍勢が再び攻撃を仕掛け、多くの魔法動物たちが傷ついていました。幸兵衛とあかりはサムシーの魔法の力を借りながら動物たちの治療に全力を尽くしました。治療の途中で彼らは新たな仲間と出会いました。彼の名前は狐の妖精のガウハン。ガウハンは魔法の国の守護者であり、強力な魔法の力を持っていました。彼は幸兵衛たちに悪魔の軍勢に対して一緒に戦おうと求めました。幸兵衛、サムシー、あかり、そしてガウハンは悪魔の軍勢と森の中の戦いに挑みました。彼らは力を合わせ、魔法の力で悪魔の軍勢を撃退しました。戦いの中で幸兵衛は自分にも戦いの魔法が使えることに気がつきました。自分の中に眠る特別な力を発見し、魔法の国の伝説に記された選ばれし者としての役割を果たしたのです。戦いが終わり、幸兵衛たちは再び時空移動の扉を通り、元の世界に戻りました。彼らは魔法の国での経験を通じて、さらに強い絆を築きました。幸兵衛は現実の世界での試練を乗り越え、美しい心を保ちながら多くの動物たちを救う決意を新たにしました。彼は自分の中に眠る力と向き合い、過去の自分を乗り越えることで真の獣医師として成長していくことを誓いました。看護師あかりは幸兵衛が想像以上の獣医師かもしれないと考え始めました。